When your world stops spinning and you got no place to turn. Yeah. 皆さんこんにちは。自動車ライターの伊藤あずさです。カーブライムカッティングエッジ、今回はロードスター RF をご紹介したいと思います。実際私ソフトトップのモデルに6年ぐらい乗っているんですけれども、一目惚れしてロードスターを購入させてもらったんですが、それからこれだけ長い期間乗っても毎日運転が楽しいですし、ワクワクさせてくれるモデルなので、もう日々飽きずに毎日乗っているような車です。この RF なんですが、ハードトップというところが私の車と違うところになるんですけれども、他にも違いがいろいろありまして、実はこのエンジンがですね、ソフトトップモデルだと 1.5 リッターの自然吸気エンジンなんですが、この RF は2リッターの自然吸気エンジンを搭載しているモデルになります。排気量が上がっていることでパワーも増えていますし、よりゆとりを持って運転できるようになっています。ロードスターの特徴の一つにこの切れ目の LED のヘッドライトがあるんですけれども、コンパクトに LED などで収められるので、すごく綺麗なラインが取れているモデルになっていると思います。実はオープンカーといっても開くのがこちらのこの部分だけになるんですね。ここのピラーが残る形になるんですけれども、ファストバックスタイルと呼ばれるこの流麗なラインが特徴になっています。空いた部分をこの後ろに収納されるわけなんですけれども、そのスペースをポロのソフトトップのモデルと同じサイズの場所に収めなければいけないという要件がマツダの中であったそうで、ハードトップって自動で開閉される車なので、その分機構が複雑になっていますし、モーターなどもついているので、とにかくそのしまうものが自体が多いわけなんですね。それをしまうにはどうしたらいいだろうっていうことで工夫を凝らして考えた結果、デザインもかっこよくできる上にスペースもポロと同じサイズで収められるこのファストバックスタイルっていうのを取っているそうです。なのでここがかなり私の車とは違う部分で、見た目にもちょっと大人の雰囲気がありますし、乗っていてちょっと気分が上がるようなモデルになっているんじゃないかなと思います。この RF のタイヤとホイールなんですが、ソフトトップモデルに比べて1インチアップした17インチのタイヤとホイールになっています。そしてホイールのデザイン自体もこの RF のオリジナルのデザインになっているのが特徴です。ホイールが大きくなったことによって大きなブレーキも入るようになったので、オプションでブレンボのブレーキだったり、さらにホイールで BBS のホイールまで用意されていて、ソフトトップよりちょっと豪華に自分でアレンジできるような車になっています。ハードトップをしまうスペースがポロのソフトトップと同じサイズになっているので、実際荷室のスペースはハードトップをしまっても同じ容量を積むことができます。もともとロードスターは2人乗りの車で2人で旅行することができるっていうのを一つの売りといいますか、楽しいポイントの一つになっているので、手荷物のスーツケース、飛行機などに持っていける手荷物のスーツケースが2つ分しっかり入るようになっているので、旅行に行く時もとても安心ですし、さらにお土産を買ったりなんかしても意外と入るので、私自身も何度も2人で旅行に行くようなシーンがあって、そうやって楽しむ車としても使える車なので、単純にオープンカーだけの楽しさじゃないよっていうのをお伝えしたいですね。それでは実際に荷室を開けてみたいと思います。そして RF の荷室の中身なんですけれども、実はこれだけスペースがあって、飛行機で手荷物サイズのスーツケースであれば2つ積むことができます。それを横に重ねておけるんですけれども、さらにその上に荷物を他にも置けるので、実際旅行に行った時もたくさんお土産も買えるので、すごく便利に使える荷室になっています。それでは実際に乗り込んで内装を見てみたいと思います。こちらの RF の内装なんですが、今回ホワイトセレクションという新しいパッケージが追加されまして、見ていただいている通り真っ白な内装になっています。シートもこの革の白いシートになっていて、このステッチもですねシルバーのステッチになっていて、今までにないちょっと大人の雰囲気が出てると思います。今まで白内装が
なかったんですけれども、マツダ車の中では L パッケージという白内装が主流になっていて、今回ようやくそれがロードスターにも搭載されたので、白内装が欲しいっていうファンの声がようやく実現したような形になっていると思います。はい、このオープンしている時にこのちょうど今どうなってるか映像が見られるので、このすごく難しい収納の仕方もですね、綺麗にここで見ることができるので、普段自分が見れない操作をここで見られるっていうのが気分が上がるポイントの一つだと思います。ちょっとじっくり内装を見てみたいと思うんですが、やっぱロードスターっていうのは運転が楽しい車、しっかり運転できる車なので、このステアリングの中心位置に体の中心が来るようになっていて、ドライビングポジションがしっかり取れる車になっています。ここもこだわりの一つだと思うんですけれども、オルガン式になっていまして、自然に踏み込めるような形のアクセルペダルになっているので、どんな人でも自然に踏み込んだ形でさらにパワーがちゃんと出てくるようなペダルになっています。でちょっとこれはマニアックな話なんですが、例えばサーキット走行する時ブレーキを踏みながらアクセルを煽る、いわゆるヒール&トゥーっていうやり方があるんですけれども、この位置もですねすごい絶妙なポイントにあって、女性の私でもちゃんとブレーキを思いっきり踏みながらアクセルを煽ることもできる、この位置もしっかり考えられているところがさすがロードスターだなと感じます。そしてですね、このステアリングにまたもう一度戻りますが、このステアリングの形状も実はデザイナーさんがデザインしているだけではなくて、操縦安定性を担当していらっしゃる開発の方が一緒に携わっていて、どうやったら自然に気持ちよく運転することができるかを、そのエンジニアさんとデザイナーさんが一緒になってこの形状を生み出しているということで、触ってみるとすごいどの位置も持ちやすくなってるんですね。手の形にぴったりフィットするので、ステアリングを切ったりカーブを曲がってる時でもかなり気持ちよくこのステアリングを切ることができます。そしてシフトノブもデザイナーさんと操縦安定性の担当者の方が一緒に開発したそうで、この丸の形状ですよね。これがですねもう何十種類もこの形を作って、その中で一番シフト操作しやすく、どんな手のサイズの人でもフィットするような形に作られているので、女性の私でもすごく操作がしやすいですし、もちろん男性もすごく気持ちよく操作ができるので、こういったところもロードスターのこだわりの一つかなと思います。ロードスターの視界なんですけれども、運転席に座ってもらうと分かるようにコブが右と左に出ているんですね。ロードスターのボンネットの形状が右端と左端で盛り上がっているんですけれども、これによってどの位置に右前のタイヤがあって左前のタイヤがあるか分かりやすくなっているんですね。なのでその自分の手の中で車を動かしている感覚をよりつかみやすいので、こういった視覚情報とかも実はロードスターは考えられて作られているので、ぜひそれも体感していただきたいポイントです。そして RF にはマツダコネクトっていうナビゲーションシステムがついているんですけれども、この地図がですねちょっとなかなかくせ者でして、地図更新を何度かしないと最新の状態にならなくって、今この道路表示されてないけどどうなってるんだっていう時があったりするので、ちょっと今の使い勝手には少し劣っちゃってるかなっていうポイントなんですけれども、この Apple CarPlay を実際に使って、最新のナビをこちらで入れて使った方が、便利な時が多いので、ぜひこれも試してもらいたいです。はい、では早速運転をしてみたいと思うんですけれども、やっぱりこの乗り出した瞬間、ソフトトップモデルと全然違うのでちょっとびっくりしましたね。その1速に入れてからちょっと加速して2速に入れるんですけれども、そこのトルクが低速から溢れるように出てきて滑らかに加速してくれるので、余裕を持って運転することができますね。ちょっとこの辺坂道とか山道も多いんですけど、かなりスムーズに運転できます。この2速からの伸び、ちょっと
ソフトトップでは考えられない。ちょっと今ボコボコした道を走ってるんですが、ソフトトップと違うのはこの上下の振動がより少なくなっているところだと思います。乗り心地がかなりしっとりと滑らかになっていますね。やはり車重が重いこともあるんですけれども、 RF はフロア下に補強材を追加されてまして、それでちょっとボディ剛性が上がってるっていうのもこのしっとり感につながってるんじゃないかなと思います。でちょっとまたソフトトップと違うところになるんですけれども、このハンドルの重さがですね、ソフトトップに比べてちょっとだけ重いんですね。なのでハンドルのセンターがこうドシッと座っているような感じがして、例えば高速道路でずっとまっすぐ走っている時などにすごく安定して走ることができます。あとこの車の動きをダイレクトに感じますよね。ちょっと私なんかはソフトトップに慣れちゃってるので、この若干のハンドルの重さがちょっと重いなみたいな風に感じたりするんですけども、普通の人であればこれは逆に軽い部類に入ると思うので、誰でも簡単にサクサク運転できると思います。でちょっと RF で気になるのが、このファストバックスタイルでオープンにはなってるんですけど、右後ろとか左後ろがやっぱがっちり固められてるので、ソフトトップよりはオープン感がちょっと感じられないモデルになってますね。ただオープンカーを買いたいっていう人でも、実は街中でオープンにするのは恥ずかしいという矛盾した気持ちを持ってる人がいると思うんですが、そういった人に対してはこの RF はこう右後ろとかが隠れてるので、あんまりオープンしてなく、かつ風を気持ちよく感じられるという、一番バランスがいいモデルになってるのかもしれませんね。やっぱり RF とソフトトップの違いとして、先ほどしっとりした乗り味がやっぱ違うと言いましたけれども、走り出しの加速感、やっぱり2リッターのエンジンで馬力も上がっているので、その力強さは感じはするんですけど、なんて言うんでしょう、不自然にこう味付けられていない、急にパワーが出る感じがなくって、実際にはソフトトップをさらによりよく一回りパワーを足したような形になっているので、自然なトルクの出方がですね、やっぱロードスターならではかなと思います。この排気量とパワーでなんか思いっきり走らせて楽しむっていうよりかは、そのゆとりある運転ができるという方向が強いかなと思います。こういう大人の乗り味が好きな人と、ロードスターらしい軽快感が好きな人で差が分かれると思うんですけど、やっぱり私はどっちかといえば元気よくこうワンちゃんみたいに、ワンちゃんがバーってかけっこしてるみたいに走るような元気なロードスターが好きなので、どうしてもそっち側に行きがちなんですけれども、RF はやっぱり一旦そういうのを卒業した大人の人がやっぱりもう一回ロードスター買って、こう奥さんとまたゆっくり旅に行きたいなみたいな人が乗るのにぴったりなモデルになるんじゃないでしょうか。で RF でこうやって後ろ側が囲まれてるので、こうエンジン音とか聞こえにくいんじゃないかなと思ってたんですが、意外にこのエンジンの盛り上がる音、踏み込んでウォーンとこうエンジンが鳴る音も聞こえてきて、そういうオープンカーとしての楽しさとか気持ちよさは、RF でも表現されているなって感じますね。あとはやっぱり風が少ない。ソフトトップモデルに比べると後ろ側ががっちりこう包まれているので、風の巻き込みがとにかく少ないです。そういう意味でも、大人の人が乗っても髪がぐちゃぐちゃにならないし、そういう意味でどんな人でも乗せれる、楽しくオープンにできるモデルかもしれないですね。ただちょっと高速走行をするときに RF でハードトップを開けた状態にすると、この右後ろのですね、ここに当たってちょっと風がゴーゴーなる音が聞こえたりします。ちょっとこれだけ風の音がうるさくて、なんか話が聞こえないかもしれないですね。いやでも本当にソフトトップと比べると、
ワンランク上の上質なロードスターに乗ってる感覚ですね。ハンドリングもしっかり素直に切れるんですけど、動き出しがすごくスムーズというかゆったりしてる。決して鈍いわけじゃないんですけど、ソフトトップのキビキビ感に比べるとちょっとしっとりしてて、どちらかといえば輸入車の高級なオープンカーに乗ってる感覚に近いのかなという感じですね。排気量もあって車重もどっしりしててっていう、そういう質感を感じる上ではこういう演出は正しいのかなと思いますね。やっぱりびっくりするぐらいのパワーは感じないんですよね。より自然にスムーズに運転できるようにパワーが出てるっていう感じでしょうか。ソフトトップの 1.5 リットルのエンジンだとどうしても一生懸命回して走らないとちゃんと走ってくれないというか、非力さがある、その分使い切れる楽しさみたいのはあるんですけども、 RF はそんなに頑張って乗るモデルではなくって豊かなトルクがあるので、どんな時にでも安心してパワーが出せるというか、ちょっとした高速の合流とかそういうシーンで自然にロードスターらしく運転できるのが RF かなと思います。いや、それにしても本当風が巻き込まない、それがいいとこですね。なんかそよ風って感じです。風巻き込まないけど感じられないわけじゃなくて、すごく心地いい風だけが吹いてくるっていう感じですね。いや、ちょっとこれはソフトトップユーザーとしては羨ましいですね。あとタイヤが17インチになっているんですが、思いのほか乗り心地が硬くない、優しいですね。ちょっと地面のつぶつぶしたザラザラは感じるんですけど、何か大きなものに乗り上げたりマンホールとかちょっと段差のあるところに行った時にガツンとくるんじゃなくて、それをまろやかに包み込んでくれているような感覚があるので、乗り心地がいいのはちょっと驚きました。やっぱ16インチのソフトトップはすごく乗り心地がいいんですけど、17インチになったらもうちょっと硬くなっちゃうのかなと思ってたところがあったので、その心配は実際乗ってみてなくなりましたね。乗り心地はいいままです。びっくりですね。で、さっきも言ったんですけど、このヒール&トゥーがやっぱりしやすいですね。日常のシーンでもついつい使っちゃうというか、あとシフトフィールがソフトトップもそうですけど、シフトフィールがたまらない。この短いショートストロークのシフトなんで、とにかくちょこっとコキッと入れるだけでサクサク入るので、もうこれはもう気持ちいい、自然に運転できちゃいますね。ロードスターだけじゃなく、マツダの MT 車ってすごく運転しやすくて、坂道とかでもヒルホールドがついているので、ちょっと本当に数度角度がついた坂道に停車しちゃったっていう時でも、実際に発進する時にサイドを引いてなくても下がらないんですね。それがついてる分、ちょっとした坂道で止まった時も不安にならないですし、こういう微妙な日々の使い勝手がですね、すごくうまくできてる、それもロードスターの特徴ですね。もちろん私は MT 車が好きで自分で操作するのが好きなので、MT 欲しいなって思っちゃうんですけど、実はオートマもすごくいいんですよ。特にこの RF はさっきも言った通り、グランドツーリングというか、のんびり旅行に行くっていうのにもすごく使いやすいモデルだと思うので、マニュアル操作が億劫になるとかいう人は全然オートマでも楽しめるモデルだと思います。むしろオートマの方が合う車と言ってもいいかもしれないですね。自分で操作して運転を楽しみたい人はソフトトップでマニュアル車を買うっていうのがいいと思いますし、なんか奥さんとか恋人とか友達とのんびり旅行に行ったり、気持ちいいオープンエアを楽しみたいなっていう人は、RF でオートマ車を買うっていうのはすごい
賢い選択じゃないかなと思いますね。ただ RF はやっぱ値段がちょっとソフトトップより100万とは言わないまでも7、80万とか高くなっちゃったりするので、そのあたりをどう考えるかですよね。余裕のあるやっぱり大人の人が乗るスポーツカー、オープンカーという形でしょうか。私自身はまだまだ大人になりきれてないので、やっぱソフトトップのマニュアル車が一番合ってるかなと。自分のライフスタイルとか趣味とかそういうのに合わせてソフトトップだったりハードトップの RF を選んだらいいんじゃないかなと思います。いや、坂道で登ってくるこのエンジン音聞こえるかな。すごいいい音が出てるんですよ。気持ちがいい。今 4,5,000 回転しか回してないですけど、めちゃくちゃいい音が後ろから鳴ってきてますね。ちょっとしたトルクのかけ方でこんなに変わるんだなと。あとやっぱりハンドリングが気持ちよすぎる。やっぱこの FR のお手本みたいな車なので、ちょっと切ったらこう鼻先がクッと入って、その後お尻がぐーっとついてくるような形で、それがこの RF になってもソフトトップになっても変わらないですね。気持ちいい。ちょっと鳥肌立っちゃいました今羨ましいですね。やっぱりこの坂道のワインディングってなかなかソフトトップは登っていかないんですけど、今3速ぐらいで走ってますが、このトルク、もうどこからでもトルクが出るんで、なんかもう不自由ないですね。ギア落とさなくてもいいし、やっぱハンドルちょっと重たいんですけど、コーナリングの時はこの重さがビシッと安定するんで逆に運転しやすいですね。こうちょこちょこハンドルを切るシーンでも。いやーでも2リッターのエンジン羨ましいな。やっぱりさっき自然にトルクが出るとか言いましたけど、やっぱりパワーありますね。やっぱ大人になったら RF ですかね。私もロードスター手放せないと思ってますけど、なんかこういう落ち着いたロードスターとかを所有してみたくなっちゃいました。はい、ということで今日は RF をたっぷり体感したんですけれども、改めて乗ってみてロードスターの楽しさを体感することができました。自分のソフトトップのモデルとは違ってもうちょっと上質で大人な乗り味があるモデルなんですが、それでも乗っていて楽しい気持ちはやっぱりソフトトップと一緒だったので、なんて言うんでしょう、やっぱロードスターって1回乗っちゃうと一生乗りたい車に皆さんなると思うんですね。なので私は今のライフステージでソフトトップに乗っていて、例えばもうちょっと大人になった時にはこの RF に乗り換えてゆったりこう還暦とか老後とかを過ごしたりするのもいいんじゃないかななんていう想像もできちゃう車でした。これからも自分の愛車と一緒にドライブを楽しんだりしたいと思います。カープライムでは毎週いろんな車の紹介や企画を展開しています。ぜひチャンネル登録と高評価をお願いします。When you dream about places where there's no sense of